さあ、ということで、この間行いました。どっちが肉まん熱々に食べられてるか演技対決ありましたね。野木さん、野木さん、野木さん、視聴者は何を見せられてるの？ジャッジもいない中。もうコメントでよ、コメントでよ、ジャッジは。え？でしょ？なんて？コメントだ。ジャッジも取る。コメントはジャッジ？うん。本当に？うん。知らないよ。で、次の収録の時に、うん、発表、はいはい。うん。で、コメント見て、お。ね。一番公平ですよね。みんな、わかってるね。これだけ、もうこれだけ言っとけばいいもんね。もうだから今、一番不利なことをしたわけですよ。でも、もう私はもう公平ですよ、一番。いや、だから、僕も別に、特に。ね、じゃあ、ジャッジをリスナーにしていい。はい。なんすか？なんで笑ってんすか？コメントで投票ということなので、いただいております。ちょっとね、見ていきましょうか。うん、ドンキーさんにも来てますね。そら来るよね。ええ、で、うん。うん、そうね、割合的には8-2で僕の勝ち。いや、それはそうなのよ。まあ、ぶっちゃけた話ね。今回ね、動画 YouTube で投票してしまってるので、みんな空気読んでくれるんですよ。僕の罰ゲームよりドンキーさんの罰ゲームみたいですよね。てなことよ。さあ、ドンキーさん罰ゲーム確定になりましたので、ちょっと連絡取ってみようかな、ドンキーさんとね。ちょっとお待ちくださいね。よいしょ。よいしょ、すいません。ドンキーさん、LINE しますね。罰ゲーム何がいいんかな。マヨネーズでまた何かしたいけどね、ドンキーさん自体をね。レスポンスがね、早ければいいんですけどね。あ、間違えた。オフ。ゴムパッチンか、ストッキングか。ストッキングでこう、グーってやってんのみたいね、ちょっとね。なあ、どうしようかな。ゴムパッチンかな。ストッキングは後日的な感じで、じゃあちょっと改めて、うん、いや、さすがドンキーさんという感じのね、あ、間違えた、さすがドンキーさんという感じの返事も来ましたんで、じゃあ一旦ドンキーさんからいただいた返事こちらでございます。はい、ということでね、ドンキーさんからお返事いただきました。ということで、次回ドンキーさんの罰ゲームをやっていきたいと思いますので、楽しみにしておいてください。さあ、WBS 和歌山放送ミュージックガレージ、毎週日曜日夜9時から放送しております。次回の YouTube はドンキーさんのゴムパッチンの罰ゲームです。皆さん、楽しみにしておいてください。もちろん、番組もお楽しみに。じゃあちょっと私、ゆっくりとさせていただきたいと思いますのでね、素敵な夜を。
防湿弁の基準がある場合はその弁の 50% 以上、共通防湿弁では 75% 以上が完了。